こんにちは。ゆっくり霊夢です。こんにちは。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は、甲斐武田軍譜代家臣、山形正景について解説していくぜ。信玄自身も有能な軍略家だったけど、その彼を支えていた家臣もまた有能だったと言われているね。山形正景は父の代から武田の忠実な家臣として勢力拡大に参画してきた経緯を持つ。まさに忠実かつ有能な部下だぜ。その魅力をぜひ知りたいよ。この動画を見ると、信長と若き家康を徹底的に追い詰める活躍を見せた小男、山形正景の全てがわかるぜ。それではゆっくりしていってねー。正景は武田信玄とその後継者、武田勝頼の時代に重用された優秀な家臣らを総称する。武田四天王にも数えられる人物だ。信玄の時代から武田に仕えて、それぞれに多くの武功を挙げたことで知られている。四天王の活躍は見事なものだったのよね。そんな四天王の一角である正景は、信長やまだ若かった家康を向こうに回して大立ち回りを演じた超強力武将だったんだ。どんな逸話が残っているのかしら。正景はもともと、お武士と呼ばれる一族の出身だったと考えられている。このお武士は武田譜代の家老の中にも名前が記録されていて、特に有名な人物が信虎正だ。ほうほう。虎正は武田信玄の父、信虎の時代からすでに譜代家老の一角に列せられていた人物で、この信虎が失脚後は信玄に尽くすようになった。その虎正が戦場で指揮していたのが、赤備えと呼ばれる部隊だ。その名の通り、赤い甲冑に身をまとった兵士たちだね。そして彼らを取りまとめていた虎正の弟ともう一個であるとも言われているのが、山形正景だぜ。正景の生誕は1515年で、誕生日は不明となっている。若いうちから信虎でなく信玄に仕えていた。仮に彼が虎正の弟なら、血族の中の有力者である虎正が信虎に仕えていた一方で、彼はその後継者にあたる信玄の身の回りの世話をしていたというように考えておくのがスムーズだろう。なるほどね。虎正は赤備えの指揮官だからかなり武芸に秀でた人物だったけど、正景もまたこれに追随する実力者として、甲斐の国ではすぐにその名も知られるようになったそうだ。武田にとっては、欠かせない片腕のように機能していたということか。正景を語る上で避けては通れないのが、彼の見た目だ。この頃の日本男性たちの平均的な身長は今より低くて150センチ程度だったという話があるけど、正景はさらにその平均を下回っていたそうだ。へえ、いわゆる小男だったわけだね。正確な身長のデータは残されていないけど、彼の身長は130から140センチ台だったとされている。そうなると、当時の平均的な身長よりも頭一つ分くらい小さい。だけど、この小さな体に見合わない大きなポテンシャルが正景の武器だった。戦場での活躍も数知れず、織田信長などは、この正景相手に敗退の浮き目を見ることになったほどだ。ただの小男じゃなく、とても強い小男だ。しかも部隊の指揮も上質。それが武田四天王の一角、山形正景だ。おお、正景には、もう一つの見た目の欠点があった。先天性の口の異常である口唇口蓋裂、通称都心を持っていたんだ。今でこそ外科手術で隠せる時代になったけど、正景がいた頃にはそんな手術もまだ存在していないもんね。彼は見た目にも大きなハンデを背負って、なおかつそれを補ってあまりある有能な武将になったということだ。そしてそのような見た目であっても信玄がその存在を重んじて、重用して戦に臨んでいたことを無視してはいけないぜ。見た目に難があっても自分の中核を担わせる信玄は、やっぱり名実ともに当代最強の戦国大名と言えそうだね。武田信玄といえば、そのライバルとして上杉謙信の名前が思いつくだろう。双方は川中島の戦いと呼ばれる大きな戦を10年以上にもわたって何度も開戦している。知らない人はいないだろうね。この長い戦いの中で、正景は上杉家の小島弥太郎という武将と一騎打ちを繰り広げた。その戦いの最中、正景は信玄の子息が苦戦している様子を目撃。すぐに弥太郎に、自分の主の息子が危機に陥っているから休戦を申し込みたいと戦いながら談判したんだ。強敵と戦いながらも、戦場の様子をしっかり把握しているからこそできた動きだと思うよ。相手の弥太郎も実に素晴らしい男で、ならば仕方なし。と即座に剣を引いた。後に正景は、弥太郎を花も身もある、実に見どころの多い男と絶賛している。敵であっても恩義を受けたら素直に褒める。なんて立派なんだろう。そういう性質もまた、有能な武人には欠かせない要素と言えるぜ。1542年、この当時の正景は旗本足軽隊長という立場に任命されていた。
折からの武田軍の信濃侵攻で稲攻めに加わって、ここで功績を挙げたとされている。まだまだ武将としての知名度は低かったはずだよね。その奮戦ぶりが注目されたのかもしれないな。1554年には、菊氏が治めていた菅の峰城を武田軍が攻略に赴いた。正影の部隊が戦場に一番乗りを果たして、そのまま一気に攻城戦を展開することになった。ふむふむ。山形隊の攻撃は苛烈で、そのまま菅の峰城は落城して戦後は打ち捨てられている。城主らは捕縛されて川口湖で処刑されたんだけど、菊の一族は滅びていなくて、後に徳川家康の庇護を受けて配下として存続することになった。武田軍からすれば大勝利に終わったこの戦いで、正影は確かな手柄を挙げることができたんだね。信濃侵攻での奮闘ぶりは武田氏にとってもかなり評価に値するもので、戦後、正影には侍大将という肩書きが贈られている。まさに武田軍の若きホープ。同時に150騎を束ねる立場も得て、重心東洋に向かってのキャリアの道が開けた。1563年には普代家臣衆に加わって、300騎持ちにまで位が高まっている。こうして彼は血族である虎正と並んで、武田氏にとっては欠かせない武官にまで上り詰めていった。ところがその矢先、虎正が不審な動きを見せるようになった。1565年10月、信玄の嫡男である武田義信が、虎正とその他数名の側近らと共に信玄暗殺の企てを行っていたことが明らかになったんだ。武田氏にとっては予想もできない大事件だよ。これを義信事件と呼ぶ。義信が信玄を亡き者にしようとした理由は何なのかな。それは、今川氏との関係にあったようだ。信玄は1560年の桶狭間の戦いの結果、今川の当主だった義元が織田信長に討たれて以降、今川との同盟を考え直して交易も停止させていた。ところが嫡男の義信はそれを良しとせず、このような謀反に至るという経緯があった。そんな裏側があったのね。義信事件は、武田家中だけの問題ではない。おぶの一党でもある正影は自分の血族であり、同じく優秀な普代家臣である虎正がこの謀反に関与していたことを知って、おそらくかなり動揺したはずだ。戦国時代には、そういうお家騒動はどこにでもあっただろうね。正影としては虎正の粛清は不本意だったかもしれないけど、家中が割れてはもはや身内同士で戦争をするしかなくなってしまう。それは勢力としての弱体を意味するし、それこそ近隣の強国の付け入る隙。これだけはどうしても避けなければいけなかったぜ。武田が二つに割れてしまったら、成し遂げられる勢力拡大もできないままだよ。義信が今川と通じている以上、これを放置しておくこともまた信玄の命に関わってしまう。そこで正影は、ある行動に打って出た。一体どんな作戦なの？彼は信玄に対して、同じ小の一族である虎正が義信に組みした事実を訴えたんだ。この苦渋の決心を経て、信玄は義信を拝着。そしてこれまで父、信虎時代から自分に仕えてきた虎正を処断したぜ。嫡子としての身分を廃止したわけだね。つまりこの時点で信玄は自分の後継者である息子を追放して、正影はこれまで自分に様々な手本を示してきた血族を切り捨てたということになるぜ。身を切られる思いで出した重大な決断だったね。成敗された虎正には、秘蔵の部隊が残されていた。それが赤備えだ。これを指揮する者は謀反が露見して腹を切ることになったけど、せっかくだからそのまま二代目に任せて運用しようと信玄が考えたわけだ。白羽の矢が立ったのは、やっぱり正影だね。正影自身、すでに侍大将の称号を手にして戦場でも大いに活躍する武将に成長していたから、この継承を引き受けている。そしてこれ以降、正影の赤備えは敵を恐れさせる最強部隊として運用されていく。この時期、天下統一に向けて最も歩みを進めていたのが、尾張の織田信長だ。信長は桶狭間の戦いで今川義元に勝利後は順調にその勢力を伸ばして、やがては足利将軍家にも取り入るようになっていた。ふむふむ。さらに今川のお膝元だった駿河からは徳川家康も独立し、信長に接近するようになっていった。この動きに反発して牽制に動く大名は多く存在した。武田氏もその中に含まれている。後世では第六天魔王との異名で呼ばれることもある大名、織田信長。既存宗教の蔓延に尻込みし、一方でイエズス会の流入を許して南蛮との交易にも目を向けていた信長は、これを疎ましく思う大名たちにとっては消えてほしい存在だった。いつ命を狙われてもおかしくない立場だったのね。1568年、信長は室町幕府第13代将軍として足利義昭を擁立し、上洛を果たした。だけど義昭と信長は徐々に険悪になって、義昭は内々に各地の大名に対して密かに書状を送り、
信長を包囲する算段を企てたんだ。それに応じた人物がいるわけだね。本願寺勢力、阿波、讃岐、淡路の三好三人衆、近江の六角と浅井、越前の朝倉、大和の筒井など、相当に大物揃いとなっている。一方で信玄はこの段階では様子見に徹していたようで、信長の包囲網への積極参加は見送っているけど、独自の動きを見せるようになっていたぜ。ほほう。信長包囲網に続々と有力大名が呼応する中、信玄はこれに対して返答を保留する姿勢を見せた。だけど1572年8月、甲斐武田軍は本願寺の建立に依頼してライバルである上杉謙信を釘付けにするために、加賀に一向一揆を発生させた。一気鎮圧に上杉軍が対応を強いられる状況を作り出したわけだ。そしてその隙をついて、武田軍は10月になって浅井、朝倉氏に信長への攻撃を依頼。自身は正影らを率いて三河の徳川領に侵攻を開始した。これを正常作戦と呼ぶぜ。上杉と武田ではお互いに実力が拮抗しているから、どちらかが遠征すればすぐに攻め込まれるという弱みを封じた信玄の知略による大胆な計画だった。表向きは信長と敵対してはいないものの、その信長の協力者である家康が座する三河を攻略すれば、信長包囲網に加担した浅井、朝倉もある程度得をする形になる。メリットを分け合うこともできるわけだね。もう一つ信玄が冴えていたのが、自身が指揮する本隊とは別に正影らによる別動隊を動かしていたという点だ。実はこの進行の初期段階で、正影は同じく不代家老の秋山虎重と共に別動隊を指揮、独自のルートで三河入りを目指していたんだ。本隊とは違う進行を行って何をするというの？邪魔な要衝を潰すというのが、正影に与えられた任務だ。武田軍は武力だけでも相当なものだけど、さらに調略にも長ける軍団だった。この別動隊は現地で何人かの黒人を味方につけていて、地の利を知っている彼らに道案内をさせ、家康の本拠である浜松方面を目指したと伝わっている。なんとも賢いやり方。そしてこの道中で三河の柿本城を攻撃し、落城に追い込んだ。さらに一度国を越えてとうとう海に出向いて、伊平城という城塞も攻撃。こうして浜松城に対してプレッシャーを与える役割を果たしたぜ。ほほう。正影率いる山形隊が動いており、いくつかの城を落として回っているこの事実を把握した徳川家康は、迂闊に動くことができなくなった。すでにこの時期には正影の赤備えの武勇は伝わっていて、そんな連中が自分の領土を安東しているわけだから、家康が判断に窮するのも当然のことだ。それで、どんな判断をしたの？家康は意を決して一言坂で武田軍と接敵してこれを迎え撃ったが、大敗。家康は浜松城に逃げ帰ることになった。一言坂の戦いで家康を追い払った武田軍は、続いて遠江の中心にある絶対に抑えておくべき二俣城に到達。ここに攻撃を仕掛けた。それで？二俣城の城主、中根正輝はよく戦って武田軍を大いに苦しめた。さらに二俣城自体が地理的に攻めにくい位置取りをしていたことも幸いして、肝心の徳川方の救援がなかなか訪れなかったんだ。ラッキーだったね。そうこうしているうちに、正影の部隊も本隊に合流。結果、二俣城は2ヶ月ほど籠城したもののついに降参することになった。三河侵攻以降、破竹の勢いで進軍を続ける武田本隊。そして別動隊として要衝をことごとく潰して回った正影部隊。このまま浜松城に一気に突撃するのかと思いきや、信玄の思惑は別のところにあった。一体何を企んでいたのかしら？浜松城が堅牢な城であることを知っていた信玄は、さらに信長からの救援も到着するとなれば攻城戦も簡単には行えないと判断。そこで武田軍は、浜松城から5キロほど離れた三方ヶ原に布陣、家康を誘い出した。すでに織田軍との合流もしていた徳川軍はこれを追撃に出向いたけど、到着してみれば武田軍は万全の陣形を組んで待ち構えていた。この戦いで家康は泣く泣く撤退したわけね。追撃をした正影だったけど、浜松城にはかなりの防御力があると見越していたから城内まで攻め入ることはなかったそうだ。後の世で江戸幕府を開くことになる徳川家康をここまで追い詰めた武田軍と敏腕武将の正影。本当にあと一歩というところまで追い詰めたけど、ここで大きく計画が狂うことになった。何が起こったの？1573年4月12日、信玄が遠征中に死去。遺言に伴って直ちに武田勝頼が後を継ぐことになった。家康はさぞ安堵したことだろうね。信長もこの機を逃さず、即座に浅井、朝倉両氏を滅亡に追い込んでいる。信玄がいなくなった途端に信長が一気に反撃に出た。その勢いづいた信長に待ったをかけたのが、正影だ。
1574年1月27日、外征に出て立ち向かうことを決意した勝頼は身の各地の城塞を次々に攻撃して、この日は明智城を包囲した。翌年2月5日、信長は6万もの大軍を率いて鎮圧にかかったけど、これに立ちはだかったのが正影率いる6000の兵。正影は地の利を生かして巧みに攻防を展開し、信長の軍を翻弄した。そうしている間に明智城は落城。守る意味を失ったこともあって、信長は岐阜に逃げ帰っている。家康に続いて、あの信長ですら正影にしてやられたということになるね。すでに信長包囲網も瓦解したこの状況で、主君である信玄を失ってもなお武田軍の脅威を存分に知らしめる役割を果たすんだから、恐ろしい男だぜ。ほんとだよ。一方、新たな当主となった勝頼と正影はあまり仲が良くなかったという説がある。もともと信玄と正影はお互いに吉野部事件の時に肉親を成敗した経緯があって、だからこそ通じ合う部分も大きかった。でも勝頼とはそのような間柄じゃなかったから、これまでのような関係性を構築するまでには時間が必要だったのかもしれない。なるほど、そんな事情があったんだ。1575年5月21日、かつて武田軍には何度も新参を舐めさせられた織田徳川連合軍は、勝頼率いる軍勢と三河の国にある長篠城の争奪戦に及んだ。ほうほう。長篠城は500人の守備隊しか存在しなかったけど、その代わり火砲が充実していて地理的にも防衛に向く城だった。武田軍は1万5千もの大軍だけど、攻略に苦労しているうちに連合軍の本隊が到着することになったんだ。思いもよらぬ誤算だね。この時、正影をはじめとした武田四天王の面々はこの戦いに勝ち目がないとして再興を提案。でも勝頼は考えを曲げなかったから、結局長篠の戦いの火蓋は落とされることになった。正影ら四天王はおそらくここが死に場所となると悟って、全員で杯に入った水を汲み交わしてから出撃したそうだ。すでに覚悟はできていたのね。信長の動静を詳細に書き記して現在にも記録として残されている信長後記によると、武田勢は午前中に攻撃を開始。まずは武田四天王として、これまで多くの戦いに勝利してきた正影の率いる部隊が真っ先に仕掛けてきたとされている。信長は散々彼に苦しめられてきたけど、とうとうここで撃破に成功したわけか。そして部隊を壊滅に追いやられた正影は撤退する際に戦死。その首は敵に持ち去られないように家臣が切り落として持ち帰ったと伝わっている。享年47歳。武田のために生き、武田のために死ぬことになった勇猛な小男の最後だった。出撃前に死を予見していた四天王はどうなったの？三人がその目論見通り討ち死にしている。四天王の適切な指摘を勝頼がもう少し重んじていれば、そう思ってしまうよな。ということで、今回の動画は以上だぜ。この動画が面白かったら、チャンネル登録とグッドボタンをポチッとしてくれたらとっても嬉しいよ。よろしく頼むぜ。最後までご視聴ありがとうございました。